行こう、みんな。秀吉様の偉業を汚す愚者どもが、この約束の地で醜く切り刻んでやる。大谷殿、武田との一時休戦の儀、誠に誠でござろうな。この戦にて主が存分に働けばの話よ。ついにこの日が来てしまったのだ、三成。わしはもうお前から逃げたりなどしないよ。さて、何ぞ才でも投げてやろう。まずは小手調べよな。我も一つ博打とシャレ込もう。春はこやつよ。夜なべして組んだ陣が台無しよ。いや、冗談だ。この大勝負任されました。と、いい筋の読みだね、ギョンさん。あんた、てめえに嘘ついてんだろ。だからイカサマ野郎だってんだ。ずけずけと言ってくれる。だが釈明はしない。言葉ではなく拳でわしの心を知ってくれ。新手か、増兵とは思えぬあの動き。ご油断召されるな。一人の落語者もなく守り抜いてみせろ。なんという凄まじい覇気。まさに強者。いいかい、どちらさんも真剣勝負だぜ。褒めを垂れよ。速やかなる降伏もまた了承の証しぞ。言っとくけど、無謀な賭けはなしだかんな。そちらさん、さっさと豊臣に下りな。でないと、えらいことになっちゃうよ、これ。国家安康、冷たき掟にさらされぬよう。俺は戦場を完全に掌握している。門を固め、熱き絆よ。一歩たりとも引きはしないが、背に負うものがある限り。わかるまい、三成様の胸の内を。最後に貴様を立てば、それで全て済む。あれ、俺の出番もう終わり。なぜ。そうよな、次なるは死の霧なぞ見舞おうてやろう。大谷殿、それは使わぬと申されたはず。この戦、我らに義はあるのか。これも我に注ぐ不幸よ。力が抜けます。徳の元を破壊せねば、軍は壊滅ですか。さて真田、我との契り守ってもらおう。大谷殿、承知捕まった。富国強兵、我らこそがこの日の本の礎なのだ。役上なれば致し方なし。左腕を名乗る以上、これ式の役目は果たさねば。玉のごとくにも砕けてみせよ。これも義のため、三成のため。心煩わされることなく大暴れしてください、武千代様。勝利の兆しが見えたか。それは幻覚だ。安心しろ、逃げも隠れも黙りもしない。大将にはやると言ったらやる凄みがある。先行がネギをしょって現れたわ。
手傷の一つもなく、その男を撃てると思うな。瞬く間に命の灯火が消えていた。絶対に勝とうぜ。負けたら先はねえ。早分け目か。このほころび、我が作ろうぜやろう。この雪村めの日照、お受けくだされ、徳川殿。本当に強くなったな、真田。よし、来い。怪我をした者は言ってくれ。こちらの陣で手当てしよう。手負いが虎の恐ろしさ、ご覧に入れよう。この雪村、全力でお相手いたす。なんだと、親方様、申し訳ございませぬ。さあ入りましょうぞ。ウワンとサワンがあるならば、我らこそが無数の指よ。手を払いたくはないか。前に立つ理由などそれだけさ。俺がしの雄たけびにて震え立て。ぬるいいんだ、強き己なんて無理に演じる必要はないさ。徳川、主だけは断じて許しえぬ。三成に傷を負わせた主が、負わせられる主が。行部、もし仮にお前がわしと同じように動いたなら、きっと三成は今以上に深く傷ついていたと思う。拙者最後の相手としては不足なしよ。力の比べ合いはもうこれくらいにしないで。案じるな、我など小物よ。太閤らに比べればな。我が本当に求めたのは行部。おのれ、よくも行部を。三成様、我が軍の被害は甚大、もはや立て直せませぬ。秀吉様の強兵がいとも、ことごとく。貴様、これよりの暴虐、私が許可しない。己、秀吉様の尊き軍を、よくも兵は下がれ。奴は私が冥府へと送りつける。守りたいのはこの世じゃない、この世のみんなを守りたい。この眺めを味わうために俺は一掃してるんだ。姉式の勝利取られようとは不甲斐なし。全て終わりし後には統率を学び直さねば。あの後ろ姿についていくだけでなんか安心するよな。ほら、いびきび動け。また大将にどやされるぞ。門を固め、熱き絆よ。
あれ、大将いつの間にあんなところまで。みんな喜べ、俺たち生きて帰れるぞ。締めていくぞ。こんな大舞台に立てるなんざ将軍様様だね。憎しみもまた絆だが、あまりにも寂しいな。助かるな。家康、私は貴様を友だと思っていたんだ。三成、わしも、いや、すべては夢だ。解き放たれし夢なんだ。時を遡れ、もう一度木漏れ日のようなあの日々に。